山中湖マラソンっていうのにちょっと参加してみようかと思ってさ。おい達也、無理すんなよ。アキレス腱が癖になるんだぞ。大丈夫だよ、あったかくなってきたから。まあ趣味程度に走ってる分には問題ないけど。ちょっとマジに走ってみようかと思ってさ。冗談言うな、その足で。俺は小梅に言ったんだ、一生守ってやるってさ。けど俺はそんな偉そうなこと言える人間じゃねえって反省しちゃったりしてね。おじさんさ、俺の気持ちは単純だよ。ただこれからも毎年毎年孔明の誕生日を祝ってやりてえだけなんだ。ただそれだけさ。じゃあね。こちらです、どうぞ。お願いします。ごめん。次までは先頭集団によりましたが、その後右足を痛めまして、柏木がどんどん遅れました。その柏木が米売ったよ。あんちゃんが守ってやるからな。あんちゃんが一生守ってやるからな。コウメ、私怖かった。今もすごく怖いけど、ジーニーちゃん、私悔しい。私負けたくない。はい。何なんだその姉ちゃんは。いや、あの梶谷の姉ちゃんです。その姉ちゃんが一体何の用なんだよ。梶谷を返して。なんだよお前、まだおむつが取れてなかったのか。梶谷、何持ってんだよ。やっぱさ、お前は抜けた方がいいと思ってさ。俺姉ちゃんのファンだからさ、流すようなことはいけねえと思ってよ。ごめんね和也、工場クビになったのもこの人たちのせいだったのね。けどあんちゃん孔明のことで頭いっぱいだったから分かってあげて。あんちゃん今
一人で走ってるの。小梅のためだけじゃなくて、和也、あんたのためにもよ。兄弟みんなを守れる強い人になりたいからって一人ぼっちで走ってるの。お願い帰ってきて、あんちゃんとこ行ってあげて。俺はできないよ。つや、今さら抜けられないんだよ。おいおい姉ちゃんよ、お涙ちょうだいは分かったからよ、怪我しないうちにとっとと帰れ。冗談はよせよ。本気を。姉ちゃんもよせ。一緒に帰るのよ。俺のことはもういいからよ。ダメよ、ウサギって寂しいと死んじゃうんだから。姉ちゃん帰ろう。カズヤ、みんな待ってるから。アンちゃんもジニーちゃんもコウメもフミヤも。カズヤ、終わったか。ダメ。こらふざけんなよ、この甘。やめろ。姉ちゃんに手出すな。カズヤ、新一、姉ちゃん家まで送ってくれ。分かった。カズヤ、心配しないでも俺も家に帰れよ。だったら一緒に。いや、そうもいかねえ。新一、姉ちゃん、カズヤ、警察なんか呼ぶなよ。お姉ちゃん、カズヤ、カズヤ、いい度胸じゃねえか。俺はあんたが怖かったよ。あんたは失うもんがない人だからね。そんな奴には絶対かなわないって思ってたんだけど、分かったよ。失うものがない奴より守るべき人がいる、その方が強えんじゃねえかってね。うちのあんちゃんの方がよっぽど強えんじゃねえかってさ。あんちゃん、あんちゃん、お前、お前、なんだよ、その面。そう、用意した。ワンちゃん、走んのやめなよ。俺、触るなよ。危険になっちまうだろう。お前、なんだよ、それ。なぜか、涙がこぼれた。君が、あんちゃん、頑張れ。終わるまでに何かを見つけて生きよう。何かを信じて生きて行こう。この冬が終わるまで、この長い生きて生きて。あんちゃん、あんちゃん、頑張れ。あんちゃん、
モゴールだ。あんちゃん頑張れ。あんちゃん、もうちょいだ、もうちょいだ。あんちゃん、あんちゃん、あんちゃん、もうちょいだ。あんちゃん、あんちゃん、頑張れ。あんちゃん頑張って、もうちょいだ。あんちゃん、もう少しだ。あんちゃん、あんちゃん頑張って。あんちゃん、あんちゃん、あんちゃん、もうちょいだ。あんちゃん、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 あげっかな、ごめんな。おお、それ俺の分だ。よし、うん、遅れて悪かったな。あ、なんだよ。な、え、なんか、じゃないよ、もうなんかある。もうね、みんなもいろいろあったけど、もうや、柏木達也歌います。いや、おお上を向いて歩こう、涙が止まらない。
愛は傷ついて、君は部屋を飛び出した。真冬の空の下に編みかけていた手袋と洗いかけの洗濯物、シャボンの泡が揺れていた。君の香りが揺れてた。この長い冬が終わるまでに何か